皆様新年明けましておめでとうございます。なぶしりまです。今日私はシンガポールのマリーナベイに来ております。今日は年越しイベント、大きい花火と水上ショーを見に来ました。日本じゃ味わえないでかい花火かなということで、7時間前最前です。オタクの鏡って感じですね。今から7時間がっつり待機していこうかなと思います。怖いです。よろしくお願いします。今が午後の5時なんですけど、5時の時点でもう最前がちょっと人が来始めたかなぐらいです。そんなに人がいっぱいでもうやばいって感じはないですね。普通に観光客で写真撮りに来てる人もいます。夜7時、なんかすごい人がいっぱい。まだでもそこまでじゃないですか。5時間ぐらい。マリーナベイサイズが7時になったら色がつき始めました。人いるかな。明るくしちゃった。こっち。あ、いるね。の上からもみんな花火を見るのでしょう。すごいわ。これ毎日やってんの？風邪ひいちゃうけど。ちなみに後ろはこんな感じです。で、すごいね。今10時半ぐらい。もう人だらけ。うわー、キラキラですね。こっち側にマーライオンがいるはずなんですけど、入ってる。あれだ。いますね。もうあの辺も全部人。すごい。よし、あと1時間半ぐらいで始まります。おお、なんか。Yet within the void, something stirred, a fragile ember, meeting for the first time. The surface.全然関係ないんだけど、私の前に入ってきたちっちゃい子たちが可愛い。めっちゃ可愛い。今の女の子の時計で今の時刻が分かっちゃったよ。多分これショー30分ぐらいやるんじゃないかな。
2025年がもうすぐ終わります。ただいま11時57分でございます。こちら会場はシンガポールマリーナベイサンズ真ん前です。超楽しみなんだけど。5, 4, 3, 2, 1
すごかった。後ろはマリーナベイです。こんな感じです。シンガポールの年越し、皆様明けましておめでとうございます。今年もどうぞよろしくお願いします。わあ、さすがにシンガポールでもイベント後はちょっと落ちてるけど、全然少ないだろこれ。少ないよ。さすがにね、日本より綺麗じゃね。でもやっぱ日本より綺麗だよここ。やば、予想通りの大混雑。今が12時15分。さあ何時に帰れるのか。目の前の人が全力で祝いに来てる。